浜田雅之君の質疑を行います。浜田君。公明党の浜田雅之でございます。本日は北朝鮮のミサイル事案についての中心に質問したいと思ってますが、まず最初にイランの問題について質問したいと思ってます。これにつきましては4月8日に鳩山元総理がイランを訪問されまして、 IAEA 国際原子力機関はイランなどに対してダブルスタンダード的対応していると、こういう発言をしたと報道されました。本人は否定してますけども、結局イラン大使館はその事実だとこう言い張っていると。一体外務大臣としてですね、今回の鳩山元総理のイラン訪問どのように評価されているんでしょうか。イラン外交で現場外務大臣。まず一つはですね、IAEA の査察は二重基準で不公平であると日本政府が判断をしているかというと、当然そういうことではありません。IAEA の査察が二重基準で不公平であるとは認識しておりません。他方、NPT の体制というのはご存知のように、核兵器国と非核兵器国との間で査察等の保障措置の受け入れ義務について差異がある。このことは事実であります。で、鳩山元総理の発言は、まさにそのことを、つまり NPT のことをですね、発言をされたというふうに理解してますし、そのように、鳩山さんも記者会見でですね、おっしゃっておられるということだろうというふうに思います。まあ、私は以前からも申し上げておりますが、イランの問題に関してはまずは大事なことは国際協調で、そしてその上で、どこかの段階で働きかけをする、それが適切なレベルと適切なタイミングでなければならないとこう言ってきたわけです。まあ、したがって、今はタイミングではないということで、鳩山元総理にもですね、まあ、せめて延期してもらえませんかとこういうふうに申し上げたのは事実で、ございます。ただ、ご本人が非常に強い意向がございましたので、それではもう政府は関係ありません、党も関係ありません、個人ですねと。でしかも個人で行かれる場合であっても政府の考え方というものを踏まえていただけますかということで、を申し上げたらば踏まえますと、こういうことで、あったということでございます。はい、浜田正義君。結果としてですね、日本の政府の立場は十分伝わらなかったと思います。こういう報道されて、本件については鳩山さんが行くという報道があった段階で、この委員会でこれはおかしいと、同僚議員が野田総理に対して羽交い締めでもしてですね、これやめてくださいと要請しました。そうしました野田総理はコミュニケーションを取ると、まず意思疎通が必要と答弁されました。一体野田総理の意思は鳩山元総理に伝わったんでしょうか。この行動から見てどう評価されているんですか。野田内閣総理大臣。私がコミュニケーションを図る前にですね、山根外務副大臣、そして今お話されました現場大臣ほか、さまざまな方から、いろいろと働きかけもさせていただきました。でその上で私が最終的には電話でお電話をさせていただきまして、まあ、当然もその間に、国際社会の取り組みとかですね、あるいはその政府の基本的な姿勢をご説明をした上で、今の時期は延期すべきではないかということを含めてのお話をした後で、もうどうしてもやっぱり個人のお立場で行きたいというお話がございましたので、だとするならばこれは国際社会や政府の取り組みと整合的であるように慎重な対応をお願いをしたいと。で当然そのことは私も十分分かっておりますが、鳩山元総理のご回答でございました。浜田君。今総理は慎重な対応してくださいとおっしゃったと。慎重な対応と思いますか、今回の対応は。はい、野田内閣総理大臣。結果的にはですよ、IAEA の問題、ダブルスタンダード論で若干混乱があったと思いますが、これはでも相手方のイランの大使館の在京の代理の方からの謝罪もありましたし、イランのホームページも英語もペルシャ語もこれ削除されましたので、基本的には鳩山元総理のおっしゃった通り、これは事実ではなかったというふうに私は理解をしています。その文脈で言うならば、その発言がないならば、イランに対してはですね、まあ、日本のこれまでの取り組み努力というものを説明した上で、イランの行動がもっとより透明化するように EU3 プラス3
というそのいわゆる6カ国とのイランとの協議の中に柔軟で対応するようにとうとう鳩山元総理なりのメッセージはお伝えをしておりますが、それは政府のメッセージの範囲内というか基本姿勢の範囲内だというふうに思っております。浜田君。在京のイラン大使館は確かにホームページを削除しましたが、その発言は事実だと発言してますよ。そういう意味では今回の鳩山元総理のイラン訪問は全く日本外交としては失敗だと思いますよ。そういう意味で野田総理にお願いしたいのは、鳩山元総理はなぜ民主党の外交担当の最高顧問のままなんですか。これぜひ解任してください。その通り、やめてもらわなきゃ。はい、野田内閣総理大臣。最高顧問です。で、幹事長部局の中でそれを担当を決めた中の外交担当ということになっておりますけれども、まあ、今回は政府の要請、党の要請で、鳩山元総理がイランに行かれたわけではございません。個人の立場で行かれたことの中で、結果として政府の考えている基本的ラインから逸脱をしているということではなかったというふうに思っておりますので、そのことをもって今対応しようということではございません。浜田雅之君。こういう人をですね、外交担当の最高顧問にしているというのがね、党としての見識疑われますよ。4月10日の読売新聞、社説でこう書いてあります。鳩山氏は、能力的にも、性格的にも、外交に関与してはならない政治家だと、こう書いてありますよ。最低は県外とか、トラストミーとか言って、日米関係めちゃめちゃ人はこの人じゃないですか。そういう意味では今回のイランの対するメッセージも、これは日本のメッセージじゃないっていうんであれば、彼を最高顧問から解任すべきですよ。お願いします。野田総理。国際社会の取り組み、政府の基本姿勢の中で基本的には整合的な動きを個人の立場でありましたけれども、やっていただいたと思っておりますので、そのことをもって何らかの役職を返すということは直結する話ではないというふうに思っております。浜田君。その姿勢が民主党の外交の本当に大事だと思いますよ。実はイランというのは日本にとって遠い国じゃありません。実はイランと北朝鮮は核ミサイルの裏の協力関係があります。両国は1990年代からミサイル開発、2000年代から核兵器開発のための協力を進めてきてまして、イランのシハブミサイルちな北朝鮮のノドミサイルの技術が転用されています。2008年以降、両国のこの悪のこの連携は核弾頭の開発のペースで早まっていると、こういう指摘もあるわけですよ。そって我が国の安全保障に直結する問題なんですよ。しかも今イラン外交は国際社会の連帯が最も必要な時なんですよ。実は4月14日、イランと国連常任理事国プラスドイツの協議がイスタンブールで開催されました。これ1年3ヶ月ぶりですよ。次回は5月23日、まさに重要な時点だったんですよ。この協議の鍵を握っているのは実はドイツとトルコと言われています。実はですね、日本にも唯一の外交ツールがあるんですよ。NPDI、核不拡散軍縮イニシアチブ、これにもドイツとトルコが入ってます。この会合が4月27日からあるはずなんですよ。今回の鳩山、これ外交と呼べないと思いますけど、これの失態を挽回するためにもですね、現場大臣、これどう日本のメッセージをこの場で出されるつもりなのか、また私自身は、この NPDI、日本の唯一の外交ツールですから、この来年はオランダ、再来年は私は、ぜひ、日本の広島か長崎でやるべきと思ってるんですよ。つまり、今 NPT、何が問題かというと、いわゆる、インド、パキスタン、イスラエルという NPT に入ってない国、じゃなくて、いわゆる配慮カントリーなんですよ。北朝鮮、イランという。これは、オバマ大統領はこの前、ソウルでは、NPT のほつれ、フレイという発言をしました。つまりそれがどう対応するのか、まさに問われてるんですよ。これこそ日本のね、外交として NPDI で検討していく。そのために日本の NPDI 改造を2014年提案すべきと思いますが、いかがでしょうか。はい、現場外務大臣。
まずですね、鳩山元総理の発言は先ほど申し上げましたように私講談呼びましたけど、NPT に関連する話でありますので、イラン側が発表している事実だけどっていうのはあそこはちょっと違うと思います。それが一つ。それともう一つは G8 外相会議1日半ありました。イランの問題取り上げました。そして二国間の外相会談もそれぞれ、行いましたけど、そこで、間違いのない日本政府の立場姿勢というものは伝わっておりますので、そのことはまず、冒頭申し上げたいと思います。でその上で NPDI をご支援いただいて、大変ありがたいんでありますが、私も国会が許可していただける、お許しを いただけるということであればですね、今回の NPDI の外相会合にも出させていただいて、今おっしゃっていただいたご提案も含めてですね、NPDI で、主導的な役割を果たしていきたいというふうに考えております。浜田雅之君、ぜひ日本外交の挽回をお願いしたいと思います。次に北朝鮮のミサイル発射事案に移りたいと思いますが、今回の問題で政府の危機管理体制の問題点が、ね、露見されました。3点あると思います。一つは実際の発射から46分間も発表が遅れ、しかも異例な形の発表、本来であれば官房長官なのに急に防衛大臣が発表したと。よって結局いわゆる J アラート全国瞬時警報システムが使われなかった。1点。2点目にはその46分間の国民にとって不安な時間の中での政府の広報のあり方が問題視されています。いわゆる M ネットでの表現内容。3点目にはその重要な政府の広報内容の決定プロセスがあまりにもずさんだった。この3点ですよ。まず防衛大臣にお聞きしたいと思いますが、3月13日のミサイル発射事案、なぜ予定内防衛大臣が発表されたのかと。防衛省として先ほど答弁ありましたですけれども、何らかのダブルチェックがあったということなのかと。じゃあその何らかのダブルチェックがあったというならば、なぜその結果をマニュアル通り官房長官に発表させなかったか、発表させれば J アラートにつながったじゃないですか。なぜなんですか。はい、田中防衛大臣。この発表につきましては防衛省のマニュアルの中に、私は40分から45分の間にですね、防衛省としての対応をするということになっておりました。まあ、その前提は官房長官が30分後ぐらいにはですね、統一的な発表をされると、まあ、こういう前提があったわけでありますが、まあ、私はこの時点で私の判断で防衛省としての職掌の役割としてですね、この我が国のこの落下はですねないんだと、日本には影響はないんだということをですね、国の安全ということの中で報道したところでございます。記者会見をいたしたところでございます。この内容につきましては公表ぶりということでですね、ファックスをしておりますので、官邸にはですね、その面では情報共有をしておるということでの状況であったわけでございます。はい、浜田君。答弁わかんないんですけどね、結果としてですね、J アラートが活用されなかったと、そういう混乱を招いたことについて、まず謝罪をしてください、国民に。はい、田中防衛大臣。私のところの直接の所感ではございませんが、そういう事態ということが生じたということでありますので、まあ、大変私は配慮に欠けたなとは思っております。国民の皆さん方に不安を与えたということに対しては大変反省をいたしておるところでございます。はい、浜田君。本当に反省してほしいと思いますけど、もう一点、国民の不安を増幅したのがこの M ネットの文書なんです。8時3分にこの M ネット緊急情報ネットワークシステムとして
ミサイルを発射したとの一部報道があるが、我が国としては発射を確認していませんというのが、わざわざですね、これが官邸対策室名で発出されているんですよ。この文面が、石垣や落下地点の住民、また国民の不安を助長したというですね、問題が指摘されています。これについては、昨日の外交防衛委員会で、長浜官房副長官は、誰がこれ、どういう判断でこれ出したんですかというと、危機管理官の判断で発出したわけでございますと。じゃあ、そういう人が官房長官とか副長官に知らせなくても、勝手にやってもいいって、こういうことですかと、さようでございますと答弁されてるんですよ。それで、本来であれば、内閣危機管理官はこういう場で答弁する方じゃないと思いますけれども、わざわざ来ていただきました。これ本当なのかと。いわゆる、政治家が判断したのにわざわざ押し付けられてんじゃないのか、本当にあなたの判断だけでこの文書を出されたのか、すいませんが米村さん、ご答弁お願いします。内閣危機管理官米村俊明参考人。今回のいわゆる衛星と称する北朝鮮のミサイルの発射事案の対応にあたりまして、 J アラート M ネットをどのように使うかというのは私どもの方でよくよく検討いたしました。それが果たして十分であったかどうかはさらに検証チーフで検証したいと思いますが、その旨こういうふうに使いますよということは官房長官に事前にご説明を申し上げました。J アラートも M ネットも同様でありますけれども、 時によって防衛省から今回の場合中央指揮所ですから情報を得て、それを直ちに発信しなければならないというのが一つ前提であります。ただし M ネットについて果たしてそういうことでいいのか、もう少し幅広く活用すべきではないのか、今回は実はもう少し幅広くという判断のもとでやったわけでありますけれども、いずれにせよ限られた時間の中で発信をするということでありますので、私の判断、内閣機関官の判断で行うというのが原則というふうに理解をしておりました。浜田雅之君。早く発信したことはいいことと思ってます。問題はこの文面なんです。文面がいわゆる人工衛星と称するミサイルを発射したとの一部報道があるが、我が国としては発射を確認していませんというのは非常に現場を混乱させるんですね。この文案はあなたが考えたんですか、それともこういう文案でいいという上司からの了解があったんですか。はい、米村参考人。この文案につきましては私が判断をしといいますか決定をいたしました。で、官房長官には私の方から送信をした後にご報告を申し上げました。はい、浜田君。総理、なぜ米村さんがこういう場に来て答弁しなきゃいけないのかをよく考えてほしいんですよ。それは本来ですね、これは役人が勝手に文案作ったんですなんて政治家は言わないんですよ。本来それはね、官邸が一体として責任を負うものです。それを自分たち悪くないと、悪いのは役人だと、そういう姿勢が危機管理の国民のね、非常に不安感を呼んでるんですよ。まさに今回の文案の内容を含め危機対応で国民が本当に不安を覚えた新聞の見出しもそうですよ。これに対して総理のお言葉、今日はテレビも放映されてますから、率直にまずお詫びをしていただきたいと思います。はい、野田内閣総理大臣。基本的にはあらゆることに対する責任は官邸にあります。それは特に政治家の責任であります。ただしご案内とおり、これ危機管理の時の危機管理官の役割というのはあるんです。で、今回はその J アラートの運用の問題含めて、それから今の M ネットの問題も含めて、これは官邸連絡室長としての危機管理官の役割でございました。で、そのことを答弁で申し上げたと思いますが、そのことに対する批判をその担当者に預けるということはございません。もちろん官邸全体としての責任だと受け止めております。はい、田君。そういう意味で今日危機
管理官はお仕事ありませんで、ここで退席であって結構ですけども、本来であれば、政治家がしっかりとですね、役人任せにするんじゃなくて、責任を負うという、その意思を示していただかなければ、国民は不安を感じると思います。官僚不安だよ。どうぞ、退席結構です。はい、それでは、米村政府参考人はご在籍いただいて結構です。今回のテポドン改良型の大陸弾道弾ミサイルは、の発射は失敗に終わりました。しかし、日本にとって最も抑止しなければならないのは、核実験であります。これについては、16日に国連安保理が議長声明を発出し、新たな核実験を行った場合、相応の行動を取る決意を表明すると表現が入りました。しかし、北朝鮮は反発して、昨日、核実験を凍結するといった2月29日の米朝合意も破棄すると表明しました。野田総理の決意をお聞きしたいんですが、もし北朝鮮が国連議長声明を無視して、核実験を実施した場合には、さらなる制裁措置、これを取ると、具体的にこういうものを取っていくんだと、強い決意をまず、例示を含め、答弁いただきたいと思います。はい。よし、それじゃあ、総理大臣。総理、今般の国連のですね、安保理議長声明というのは、これ今までよりも迅速な対応だったと思いますし、強いメッセージが込められています。で、そのメッセージの、やっぱり線に沿ってですね、しっかりと北朝鮮には、類似の安保理決議の遵守を迫っていかなければいけないと思いますし、この安保理の議長声明の中に、国連制裁委員会において、その制裁についての調整をすることになっています。その調整とはそんなに時間かからないと思いますので、まずはこの国際社会と整合的に共通して、今日対応していくということが基本だろうと思います。で、その後の対応については、総合的に検討しなければいけないと思います。浜田正義君。その後の対応については、もっと強いメッセージが欲しかったですね。これ絶対止めないといけないですから。北朝鮮と我が国、北海道から沖縄までの距離は1000キロか1500キロです。今回、テポドン改良型のミサイルの発射は失敗しましたが、千数百キロ射程と言われる北朝鮮の中距離ミサイル、ノドン、これはもう完成しています。すでに200発北朝鮮は持っていると言われています。しかも、すでに6発から8発分の核物質もすでに持っていると言われています。問題はそれは核弾頭にできるか、小型化の技術が北朝鮮は持つか持たないか、これはあと2年ぐらいのうち持つんじゃないかと言われている。その実験が核実験ですよ。だからこれ絶対止めなきゃいけないんですよ。総理、四苦八苦って言葉をご存知でしょうか。その苦しみの一つにですね、会いたくない人に会い続けなければならないという苦しみがあるんですよ。私じゃないですよ。北朝鮮っていうのは、どうしようもない隣国ですけども、日本は引っ越せないんですよ。我々や子供の世代、孫の世代までも付き合ってなきゃいけない。一方で、北朝鮮で、金正恩体制になりまして、今回変化も現れています。発射に際し、あのように海外のメディア、マスコミを入れた。また、発射の失敗を初めて認めた。また、平壌市民もその様子を平静に受け止めている。総理、パブリックディプロマシーという言葉が何でしょうか。広報外交というんですよ。つまり、広報によって、相手国の国民に直接語りかける外交。現状では日本と北朝鮮は国交はありません。よって、現場外務大臣も今まで国会答弁では、北朝鮮との対話は成果が出ない対話はしないというね、官僚答弁を繰り返しておられますけども、しかし、同じように国交がないアメリカはこのパブリックディプロマシーやってるんですよ。実は、先般の核セキュリティサミット、オバマ大統領は、その前日3月26日、韓国の外国語大学で演説をされました。こういう一節があります。ここ、韓国にて、平壌の指導者たちに直接語りかけたい。米国は、あなたの国に敵意を持っていない。我々は平和にコミットしている。そして、関係を改善する措置を取る用意がある。よって、北朝鮮の母や子供たちのために、栄養援助を行ったのです。あなたたちが行っている挑発行為や核兵器を追い求めることは、あなたたちが求める安全保障を
実現できなかったことは明らかであり、逆にそれを危うくしてしまった。平壌の指導者たちに言いたい。これ複数形なんですよ。キム・ジョンウンじゃなくて指導者たちと言ってるんですね。あなたたちの前に選択肢がある。あなたたちが行わなければならない決断です。本日私たちは言う、平壌よ、平和を追求し、北朝鮮の人民により良い生活を与えるための勇気を持てと、こう言ったんですよ。野田総理、この講演どう思われますか。野田内閣総理大臣。オバマ大統領が、いわゆる直接呼びかけ方式で言いましょうか、という形で語りかける形で北朝鮮にメッセージを出したということは承知をしています。ただ同様のメッセージはそういう直接呼びかけ帳ではありませんけれども、私自身も国連演説とか、あるいは国会の中の演説であるとか、あるいはこういう質疑答弁というやり取りの中で私なりのメッセージを発出しているつもりでございます。浜田雅之君。それが伝わっているかどうかが問題なんですよ。それで今日は松原大臣に来ていただきました。拉致担当として一昨日の拉致特でこういう答弁いただきました。ミサイルが失敗したことを認めたことを含め、かなり違った体制が生まれる可能性があると私は思っていると。キム・ジョンウン新体制が威嚇政治を超えたところで一定の方向性を出すことを私は期待していると、こう答弁ありました。拉致問題については本当に膠着が続いています。家族の方も年齢が年を取られる、そういう中にあって本当に何かキム・ジョンウン体制を揺り動かすメッセージぜひ出してくださいよ。松原拉致問題担当大臣。この場で拉致問題担当大臣として、北朝鮮の指導者もきっとこの予算委員会はですね、見ていると思います。あえてメッセージを申し上げたいと思いますが、我々は引き続き日朝国交正常化が双方の国益にとって、さらには北東アジアの安定と繁栄にとって重要であり、これを我々の目標とするべきであると考えております。一方、拉致問題の解決なくして日朝国交正常化はありえないと、これは我が国の一貫した基本方針であります。また基本的認識として、拉致問題はどれほど時間が経過しても風化することはない、具体的な進展がなければ圧力が強まることがあっても弱まることはない、そして関係者の中にご高齢の方も多い中、万が一にも解決を見ずして関係者が多く亡くなられるような事態になれば、国交正常化の機会や未来栄光に失われるということを、そして残された時間は少ないということを強く申し上げたい。北朝鮮が国際社会の声を無視してミサイル発射を強行したことは極めて遺憾であり、国際社会はこれに厳しく反発をしている。一方で北朝鮮が発射失敗を率直に認めたように、新政権が現実に真摯に向き合い具体的な行動を示すならば、我が国を含む国際社会はこれを評価することもあるであろうと。拉致問題においてすでに死亡していると主張してきた方々が、例えば再調査の結果実は生存していたと主張を変えたとしても、過去の責任を問うのではなく大きな進展と評価してまいりたいとあえて申し上げたい。具体的な進展が見られる中、我が国としては地政学的な観点からも、具体的な進展が見られるならば我が国としても地政学的な観点からも、いかなる他国にも劣らぬ人道支援が可能であり、さらには国交正常化の暁には我が国は北朝鮮にとって最も必要な隣国となるということを私はあえて確信をしたい。拉致問題という避けて通ることのできない課題に対して、金正恩新体制が威嚇政治を超えたところで一定の真摯な方向性を出すことを期待してやめないということを申し上げたいわけであります。はい、浜田雅之君。ちょっと長かったですけど語っていただきました。パブリックディプロマシー、野田総理やってほしいんですよ。先ほどありました、野田総理は4月29日から5月2日までワシントンに行かれるらしいですね。ぜひワシントンで野田演説やってくださいよ。まさに北朝鮮に語りかける。またオバマ大統領はソウルでの演説こうおっしゃったんですよ。核兵器を使用した唯一の国の大統領として、アメリカは特別の行動すべき責任と道義的義務を有していると。まさに野田総理、あなたは唯一の戦争被爆国の総理ですよ。その方がワシントンに行って北朝鮮に、また世界に向けてこの
核廃絶に向けてのメッセージ、オバマのプラハ演説ように、野田のワシントン演説やったとですか。野田内閣総理大臣。演説の機会となるかどうか分かりませんが、メッセージを出す機会は あるかと思いますね。そういう時にちょっとどういう形でやるか考えさせていただきたいと思います。浜田雅之君。北朝鮮との間に我が国は国交がありません。しかし核の問題、拉致の問題、残されている時間は本当に短いです。あと2年間ぐらいで核弾頭ができるかもしれない。拉致の家族の方の問題、拉致されている方の年齢の問題、そういう意味では本当に語りかけるという外交を強めてほしいと思っています。その中でぜひ入れてほしいのが北東アジアの非核地帯の問題なんです。これにつきましては民主党の議連で2008年8月8日にモデル条約案までまとめていただきました。その会長は岡田副総理だったと思います。事務局長は現場外務大臣ですよね。でこれについては総理はこの予算委員会4月5日でちょっとその官僚答弁を読まれました。こう言われたんですよ。北東アジアにおいては非核地帯実現のための現実的な環境は未だ整っていないと。つまり北朝鮮が非核化してからでないと非核地帯はできない。これステップ論なんですよ。これ言っているといつまでたってもこれできないんですよ。むしろ残されている時間は少ないわけですから、北朝鮮の非核化と非核地帯を同時セットでやっていくと。これが重要ということで、この岡田さんにこの同じ場で質問しましたら、岡田副総理はこう答弁しました。北東アジア非核地帯条約を北朝鮮に核を諦めさせる手段として活用することは可能と言ったんですよ。つまり同意達成は可能と。総理外務大臣と意見交換したいと、こう答弁していた。よって今日本来で来てもらって、もっぺん答弁してもらおうと思ったんですが、今日所要があって来られないんで、私は岡田さんに現場大臣に電話しようと言いました。電話して、現場さんに前向きにこれを検討し出すという答弁をするように頼みましたが、現場大臣、お願いします。外務大臣、現場浩一郎君。はい、昨日ですね、緒方貞子先生の、レセプションがございまして、その場で岡田副総理からですね、丁寧に答弁をしてほしいというお話をいただきました。で改めて私も省内でですね、先般検討するってこういう話をしましたんで、今検討してます。簡単な問題ではないのはご存知の通りでありますけれども、私もおっしゃる通り事務局長で、そういった条約案を発表した経緯があります。で一般的に言えば官僚答弁最初しますけれども、核兵器国を含むすべての関係国の同意と適切な条件が揃っている地域において非核地帯が設置されることは核不拡散等の目的に資するものと考えると。しかしながら北朝鮮による核弾道ミサイル開発は引き続き我が国の安全保障に対する脅威であり、北東アジアにおいては非核地帯実現のためには現実的な環境は未だ整っていないと。また北朝鮮は南北非核化共同宣言も実践していないと。でその上で一つはですね、核兵器国が集中している北東アジアの複雑な戦略環境、二つ目はそのような中で引き続き米国の核を含む抑止力に基づき我が国の安全保障を確保していく必要が日本としてある、そのこと、そして三つ目はこれまでの6者会合の場で進められてきている議論、こういったことを考慮しながらですね、検討してみたいなと、そう考えております。浜田君。ぜひ現場大臣提案があるんですが、実は岡田副総理は外務大臣時代に核軍縮不拡散に関する有識者懇談会でやっておられたんですよ。これは大阪大学の黒沢教授であったりとか、この非核兵器地帯という本を書いている梅林さん NPO のですね、ずっとこの分やっておられます。こういう方々とか実際の安全保障の専門家を入れて、で NPT の2010年に向けてのディスカッションをしたんですよ。同じような場をね、作ってほしいんです。この重要な場だったのに、これね、前原さんが外務大臣だったら辞めちゃったんです、急に。彼は本当後ろ向きだったんだから、こういうことで。ぜひ、これ、現場、外務大臣は事務局長で、この問題前向きなんですが、こういう懇談会を、もっぺん始めていただけませんか。現場、外務大臣。岡田外務大臣ですね、核軍縮不拡散の問題、非常に熱心で、先ほど申し上げた、いわゆる核軍縮不拡散イニシアティブ
NPDI、これは日本がオーストラリアと主導して、作られたイニシアティブですけれども、岡田外相の時なんですね。まあ、そういった懇談会などの議論を踏まえながら、NPDI を立ち上げたということだったんだろうというふうに思います。で、私も核軍縮については岡田外相、今副総理でありますけれども、この間ずっと議論をしてきましたので、まあ、どういう、議論の場がいいかですね、そのことも含めて検討させていただきたいというふうに思います。浜田雅之君。最後に総理にお聞きしたいと思いますけれども、北朝鮮を動かすためには中国を動かす必要があります。この中国、実はこの北東アジアの非核地帯については評価をしています。つまり中国自身は核兵器の先制不使用を宣言してますから、要は日本自身がこの核の抑止力について判断を下せば、この非核地帯について先ほど言われて総理が前回答弁されたようにステップワイズじゃなくて北朝鮮の非核化との同時達成ということも言い出せるんですよ。まさにそれを言うメッセージをこの今回の4月29日からのワシントン訪問でしていただきたい。その決意を最後に官僚答弁じゃなくて自分の言葉で国民に語ってください。野田内閣総理大臣。ご意向に沿える発言ができるか分かりませんけれども、北東アジアの非核地帯条約、日本は唯一の被爆国ですから、そういうイニシアチブを取っていくべきだという主張はよく分かりますし、特に核兵器保有国を巻き込んでということは大事な観点だと思います。ただ私はその前に2006年も2009年もミサイル発射した後にですね、ほどなく数十日の間に北朝鮮は核実験をやっています。むしろその自制を強く努めることの方がまずは出すべきメッセージではないかというふうに思っております。終わります。圧力とともに対話をお願いしたいと思います。以上で浜田雅之君、公明党の質疑は終了いたしました。次に